レット熱狂です。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。いやもうマジで俺タバコやめたいな思ってんねんけど、ちょっと全然やめられへんのよな俺。あ、まあ難しいって言うからな。せやねんほんまに。あ、うん、そうやったら病院行ったら病院、うん、あの禁煙外来人身売買。あ、違う怖っ。京都のタムカイ、愛知の現世、沖縄のメカル、3人揃って戦士お願いします。突然ですけどね、売れたら出たい番組があるんですよ。お、なんだ。フードルです。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。山下とメラちゃんの2人でプードルです。お願いします。ちょっと聞いてほしいんですけどね、僕あのスポーツのね、実況のアナウンサーに憧れてまして。実況、はい、あれちょっとやってみたいんでね、ちょっとスポーツ選手やってくれへん。どうも、サンパウロです。お願いします。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。サンパウロと申しまして、タケヤとケンシロウでサンパウロと申します。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。はい、変な空気だけ作り出さんといてくれよ。すまん。はい、はい、あの当然なんですけど、はい、僕ね、あの同窓会っていうのに人生で一回も行ったことないんです。ちょっと聞きたいねんけどね。どうしたのよ。あの次生まれ変わるなら、はあ、男か女、ああどっちなりたい。あ、もう私はね、うん、絶対に女。いや私絶対男がいいわ。いやいや女の方がいいでしょう。もう絶対何があっても私は男になりたい。いや私女じゃないと嫌やもんね。どうも金目鯛です。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ちょっとね、あなたに確認したいことがあって。うん、この前あなた、うん、なんか焼肉屋のたちまちです。お願いします。ありがとうございます。いや、あの大人の男やったらね、うん、こう他人からこう例えられた時のこの意味を汲み取れないといけないなってこう思うんですよね。まあそりゃそうやろな。わかる。それで議論が大人やんか。せやろ。うん、時折とリピートで、時折リピートです。行こうか。お願いします。ありがとうございます。明けましておめでとうございますね。ありがとうございます。あの僕の話なんですけども。あなたの話です。はい、あの最近ね、はい、趣味で家庭菜園を始めてさ。家庭菜園、うん、家でお花とかいっぱい育ててんのよ。お、いいな。お、猫屋敷です。お願いします。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは聞いてください。帰ってください。どうも、花一門メツです。お願いします。お願いします。もうね、はいはい、見ていただいたら分かると思うんですけどもね、はい、ピアノの発表会終わりです。いや違うよ、ね、終わりで俺駆けつけてないから。正月から2ステ目ね。ありがとうございます。2ステじゃないね、ワンステ。これね、あんまね、明けましておめでとうございますということなんですけど、ドキリピのやつやろお前。あれ言われてたな。んでお前、なんでそんな笑うん。見てる思ってる。ずっと袖でなんてなってた。出ていくわけないやん。後輩のネタ中に出ていくやつ頭バグってる。出ていかないですか。お願いします。お願いします。いや、やっぱりね、あのこの芸歴になりましたね、うん、僕ちょっとね、はいはい、売れたらやってみたいことありましてね、はいはいはい、リポーターやってみたいんですよね。リコーダー。リポーター。どんな耳してんの。え、俺リコーダーなりたいって。小学生みたいな夢ないよ。あ、そう。リポーターです。あ、いいやんか。リポーターちょっとやってみたくてね。あ、でもリポーターやったらさ、うん、そのなんか一般人と絡まなあかんとか、うん、やっぱ自分の腕試されるけど、うん、いや、そこはもう大事。お客さん、お客さん、お客さん、何かあったんですか。まあ、拓郎です。お願いします。あきましておめでとうございます。あきましておめでとうございます。ちょっとね、いきなりやねんけどさ、いやいいよ。俺ね、最近ちょっと、うん、あの行きつけのバーができてね。いや、いい。あ、大丈夫？大丈夫。いや、行きつけのバーができてさ。行きつけのバーいいじゃないの、それはね。ダブリガシです。お願いします。東の、東でダブリガシでございます。はあ、最悪です。何がいい？新年早々。どうした？まず見て、新年早々顎ぶつけて怪我してます。青じん2個作ってます。最悪です、ね、強盗や、金出せ。強盗や言うてんねん、金入れろって。強盗やで。
女の強盗怖ないねん。え？男の強盗やったら私も怖いで。でも女やん、何も怖ないねん。はい、どうも人生歩みです。お願いします。ありがとうございます。あのね、ちょっと一人旅でですね、温泉旅館でもね、こう行きたいなと思ってるんですけどもね、ちょっとね、お金なくてなかなか行けないですから、今日はちょっとここで雰囲気だけでもやらせてもらってもいいかな。どうします、やります。エルフと申します。お願いします。ありがとうございます。みんな、はい、ハッピーでーす。明けおめ、ありがとうございます。すいません、お願いいたします。いや、あのさ、私、こないださ、警察署で働く爆弾処理班の人が主役の映画をちょっと見てさ。最後の具さん乗せたらこんな山奥まで来てもうたな。その辺女性の幽霊出るって有名やし、早く帰ろ。コウコウ、どうも、丸亀ジャムです。お願いします。父は面白かったいいのよ、いいのよ、ねえ、面白かったけど、面白かったです。頑張っていきましょう、本当にね。お願いします。僕ってね、うん、お腹ゆるいやんか。いや、知らんよ。どうも、壁ポスターです。よろしくお願いします。確かにお前の言う通り、ちくわってどうやったら美味しくなるんだろうね。言ってないわ。いや、美味しいやん。言ってたらお前じゃなかった。誰が言ってんの。お願いします。よろしくお願いします。旅行が難しい時代になりましたよね。あ、そうですね。はいはい、ランランです。昨日は成人式。あらら、おめでとう。おめでとうさんです。すごいよね、20年生きるって結構エグいな。ほんまやね、成人した人いるんかな。いますか。あー、おめでとう。あら、おめでとう。おめでとうさんです。ぜひ舞台に上がってきていただきたい気分。ここ真ん中でどうぞ。3発マイクになりますか。どうも、小川キャプテンです。お願いしま す, します。山下さん何歳だったっけ。俺、あ、いくつ見える。俺もう言って、もうええよ、そういうの。何が何歳やと思って、もうそれやめようよ。いくつに見えるってお前が聞いたから。いいよ、もう。ありがとうございます。タイムキーパーです。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。はいはい、ちょっといきなりです。はい、何ですか。いきなりです。はい、はい、最近思うことがあって。あ、どうした。やっぱ特技がいるなって。ああ、まあまあ、こう芸人の世界ね、特技めちゃくちゃ大事やから、お前はあるからや。ああ、まあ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 ね。なんかトスカス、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 宅急便です。え、宅急便なんか頼んだかな。はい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 、どうも、キングブルブリンです。お願いしま す。身長ちっさって。あんま変わらへんけど。何が。いや、そのもっと変わるとき言ってな。30度以上とか決めようか。30度以上の時言うて。ああ、そんなら、ごめん、シークレットにシークレットを重ねて30度以上になったら言うて。そんな、そんなにいいわ別に。ドーナツピーナッツです。お願いします。あ、盛大な拍手いただきました。いやいやいや、ね、携帯壊れたんでね。そんな落ち込んでないんで別に。携帯壊れてやばいでしょ。何にもできないです。今日よう来れましたよね。本当になんかホームボタンというか、なんか端っこのやつと押すだけ、押して画面がもう緑なんですよ、割れて液晶が。